象の記憶力は優れており、数年前に見た仲間の顔を覚えている。ヒグマの嗅覚は強力で、数キロメートル先の食べ物の匂いを嗅げる。猫は1日に16時間寝る。ハリネズミの針は5000本生えている。知ってる雑学はあります。